ここ花火がよく見える完璧な場所だよ。ダメ、その場所は僕のだよ。じゃあこの緑の場所は大丈夫でしょ。ダメ、緑の場所はサメが予約してるよ。じゃあこの青い場所にする。青い場所は僕のだよ。君はあっちのドラム缶椅子に行きなよ。じゃあ僕はどこに行けばいいの？いいねとチャンネル登録を押してロッチを助けてね。